とやっぱりああいうところに攻略の、ね、糸口があると思いますので、まあ、エンジェルスも、ね、来年以降、そういうふうに、まあ、どんなピッチャーでも、そのいい時ってそんな打てない時、ちょっとそんなに調子が良くない時にどうやって打つかっていうのは結構ね、調子が良くなくても抑えられちゃってると、やっぱりダメなんで、シーズン長いですから、そうなんですよ。浮き沈みは必ずあるわけですね。そんなにやっぱりね、シーズン中に調子がいい試合なんてそんなないんで、